シャートのようなものがありますので、はい、こちらさっきとは違う静電気とは違うアクリルシートってちょっと柔らかめのものです。これ圧着して採取させていただきます。この現場鑑識協議会は現場で鑑識捜査を行う警察官の技術や知識を高めようと県警が毎年行っています。今年は県内15の警察署から37人が参加しました。賽銭箱から現金が盗まれる窃盗事件が発生した想定で、参加者は3人1組になり、専用のライトやハケを使って指紋や足跡などを丁寧に採取していました。日々練習して技術知識を高めて現場で被害者のために活躍できるように頑張っていきたいと思います。県警はこうした経験を通して鑑識の経験が少ない若手の警察官も含め事件の解決に努めていくと話しています。